どうも皆さん、こんにちは、しもりです。はい、ということで今回の動画なんですけれども、まあサムネ見てもらったら皆さん分かっていると思うんですけれども、こちらの左手押し使ってリアタイやっていきたいなと思います。大野雄大投手リアタイで使ってみて。はい、ということで今こちらに表示されております大野雄大投手を今回リアタイで使っていきたいなと思います。軽く選手紹介していきます。球威83、制球85、スタミナ85の A の同値となっております。で、球種の方がストレート、ツーシーム、ファースト、高速スライダー、フォーク、チェンジアップという感じで、まあ、こんな感じで球種になってるんですけども、まあ、昔の大野投手と比べてこのツーシーム、ファーストが曲がりがちょっと変わっちまって、まあ、リアタイであんまり強くないんじゃないかなって、まあ、思われてはいるんですけども、今回こちらの大野投手の、まあ、扱い方というかですね、強いところを皆さんに見せていただけたらなと思いますので、よろしくお願いいたします。特殊能力が伸び、二重丸、切れ、回、選抜ということで、全てレベル5まで上がっております。まあ、最近はですね、2021年になってから、まあ、リーグオーダーで大野投手使ってる方は多分いっぱいいると思うんですけども、まあ、リアタイではですね、あんまり見かけないなっていうことで、まあ、今回、まあ、こちらのですね、まあ、昔の大野投手じゃなく最近の大野投手も使えるよっていうところを皆さんに、見せていけたらなと思いますので、よろしくお願いいたします。ということで早速大野投手いきたいと思います。どうぞ。はい、ということで、よろしくお願いいたします。1試合目になります。よろしくお願いいたします。先行ですね。で、相手の投手則本投手でございますということで、1番大谷翔平選手からバッティングやっていきたいと思います。広角アーチスト出ました。いきます、大谷選手でございます。センターフレーやべ、ちょっとクソすぎ、ちょっと集中、ヒットでランナーを1塁に、やっべー。はい、ということで、早速、注目大野投手を使っていきたいと思います。伸び、切れ替え出ましたということで、まあ、大野投手の使い方なんですけども、これですね、この外角のフォーク、これが強いです。はい、こんな感じで、まあ、今回ね、外角がまあこういう環境、まあ、外角があんまり飛ばなくなった環境ということで、外角にフォークを投げるのがめっちゃ強いです。ちなみにこれ流せる人だったらまああれかもしれないですけども、流せない方だとめちゃくちゃ強い配球になります。フォーク1個だけでめちゃくちゃ抑えられます。で、インコースにストレートをたまに投げていく。いいね、いいね、いいね。で、あまりこのツーシームファースト、このツーシームファーストあまり投げないようにした方がいいと思います。これ結構打ちやすいんです。個人的にバッティングでバッター立ってみて思うんですけど、こんな感じで結構打ちやすいんで、まあ、外角のフォークを基本として、まあ、投げていくのをまあ個人的にお勧めします。甘いけど OKOKOK、 こんな感じで外角を引っ張る方っていうのは、外角にフォーク正直一辺倒でも結構抑えられたりするんですよ。なんで外角のフォーク投げていきます。ここ、はい、ベストピッチで、こういう微妙なところ、この落ちるか落ちないかっていうところ、ナイスバッティング。まあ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 、まあ、でも今のもう引っ張って捉えてるんですよ。引っ張って捉えてるんで、でこういう時にまっすぐインコース投げます。ゴーゴー、こういうことね、こういうこと。はい、ナイスボール、ベートベート、はい、オッケー、ほら抑える。はい、ということでバッティングやっていきます。問題のバッティングでございます。ここ指示します。はい、ナイスバッティング。その甘すは甘すぎる、その甘さ甘すぎる。甘す投げるのはやっぱインコースのちょっと高めって感じですね。甘す投げるんであるならば。で、坂本さんですし、超広角じゃねえや、広角超パワーヒッターからいきます。集中、はい、ナイスボール、まあ、あまり外角のこのスプリットは気にしません。あー、もうちょっと遅いんだよな。悩んでるんが良くないですね。バッティングやっぱ割り切ること結構大事だと思うんで、割り切って振っていきます。振ると決めたら振る。集中、ということで、大野投手、強さを見せていきたいと思います。まあ、この方多分あんまり打率もそんなめっちゃ高いわけではないんで、まああれなんですけども、まあ、ここはちょっとまっすぐで、抑えていきます。ここベストピッチです。はい、ナイスボール、オーケー、サードピッチャー、ピッチャー。でもとりあえずさっき私言ったんですけど、まあ、今ちょっとスピリッツで余裕で勝っちゃってるんで、まあ、ちょっとあんまめっちゃいい研修かっていうとちょっと微妙なところあるんですけども、まあここですね、フォークの外角投げます。ここ、うん、もう本当にこれだけで、こういう感じで引っ張る人は正直本当にフォーク一辺倒で勝てると思うんで、皆さん試してもらえばいいと思うんですけども、今の環境フォーク持ってるピッチャーめちゃくちゃ強いんで、千賀投手とか例えばあんまり配球考えるくらいだったら、もうフォーク一辺倒ポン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 投げてれば多分今勝てると思うんで、ここでこういう感じで
アウトコースのフォークを引っ張る人にアウトコースのストレート投げるとあのいい感じでドンピシャでタイミングがあって逆にあの流し打ち打てちゃうっていうあのパターンあるんで、うおっぶねー、まあ、なんで あんまりアウトコースにストレート投げるのは良くないと思いますね、個人的には。でフォークをここに投げていきます。ここ本当にこれでいい、本当にこれでいい。だからね、もうこれ何やってんの、まあまあいいでしょってことで、まあ、次2試合目、絶対、まあまた多分オーディション飛ばしていきたいと思いますので行きましょう。どうぞはい、よろしくお願いいたします。ということで2試合目の方やっていきたいと思います。まあこちら高校でございます、大野投手、相手も大野投手でございました。新旧大野対決、これは勝っていきたいなと思います。意地でも勝ちたいですね。ということで、まあ先ほどと同様ストレートとフォークですね、フォークで押していきたいと思います。オーケー。で、まあ、今写真、アニバの大野投手使ってるんですけども、写真を昔の大野投手に変えるっていうのも、まあ、なかなか、まあ、相手を騙す一つの手としていいんで、まあ、もし最新シリーズの大野投手をリアタイ使うよっていう 方は持ってる方ができれば写真を昔の大野投手に変えると、まあ、まあ相手の方もしかしたら昔の大野投手だなって思ってやってくる方もいるかもしれないんで、まあ、それ結構おすすめですね、個人的には。まあ、でも今回は一応アニバで写真は変えておりませんので、でこれも外野の位置変えてでフォークでいきます。ここ、おい、ベスビッチ、これ来たんじゃない、オーケー、うわ、ナイスショー、ナイスショー、ナイスショー、今のはナイスショーと、マジで。はい、行きましょう。こっから抑えます。外野全身直したいな、ミスったな。ここ、オッケー、ベスビッチ、はい、ナイスボール。で、これこのピンチ、はい、ということで、相手ピッチャーも大野投手でございます。新旧大野対決やってきます。変化量マイナス1、こちらの先頭バッター大谷翔平選手でございます。はい、ナイスバッティング、2球連続は打ちます、2球連続は打ちます。そこはさすがにいきます。2番村上宗隆選手、同級生を使うんで、よいしょ、ナイスバッティング、打つぜ打つで打つで、山です、13番、超えろ超えろ超えろ、いや超えねえなこれ、あー、まあどんまい、まあ悪くない、もうちょい流し、やっぱ広角持って、おい、フルギーター、広角持ってるだと思ってないし全然違いますね、やっぱりボール、オーケー、しっかりミートガサル合わせていきます。あぶねー、あ、唐突な嫉妬、バカ打ちづらい、マジで唐突な嫉妬はマジ打ちづらい。はい、行きましょう。筒香選手5番でございます。ピッチャー5代モイネロ投手系統でございます。まあ、変化でマイナス1ですね、こちらモイネロ投手も、ボール、オッケー、見えてる、いいね、よく我慢しましたね。あー、タッチアップ、タッチアップ、いけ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 、よっしゃ、はい、ということで行きましょう。大野投手のピッチングでございます。まあこのまま抑えて今回勝ちたいと思います。で、まあ先ほども言ったんですけど、まあ大野投手の、での抑え方ですね、まあ、まずフォークを外角に投げる、これが基本です。フォーク外角で、たまにまっすぐ内角っていうのが、まあ、基本なんですけど、ちなみにモサは打ちます、モサは打ちます、それだけ注意してください。モサはもう誰でも打つんで、正直言ってそれだけ注意してやっていただければと思います。よろしくお願いします。ここでフォークも内角は危険なんで、こんな感じで内角は、今みたいにこういう感じで内角は打たれるんで、まあ今めっちゃいい例でした。外角できるだけ外角、フォーク投げるとしたら外角に投げて、でインコース投げるならまっすぐですね。でそれ以外の球種はあまり投げない、投げるとしてもボールに投げるようにしましょう。おいおい、代打の外選手ですね。いやーこれね、ここおい、ナイスボール、こい、あーぶねー。でやっぱりこのチェンジアップとか投げるなら、この高めのボール球、このボール球、これこういうのがいいです、投げるなら。でスライダーは高速スライダー、投げるならこのインコースでまっすぐと混ぜて空振りを取る、このスライダー、これそう、今のがめちゃくちゃナイスボール。でここで甘ストで抑えます、これで試合終わりかな、これで抑えます、これで終わらせる、オッケー、あざした。